みなさん、こんにちは。しおりんちゃんのしほです。はい、というわけで今回ですね、ピンクラジさんとスピンズさんに行ってきたので、行って買ってきたので、ね、買ってきた商品を紹介していきたいと思います。はい。本当はね、お買い物のつもりで行ったんじゃなかったんだけど、急遽ね、まあ、見てたらね、ね、なんかお安い、セールだったので優しく優しくお値段が優しかったってことね、うん、そうできました。はい、はい、というわけでね、最初にスピンズさんから紹介していきます。今回スピンズ行ったの初めてで、こんな安いんだってセールだったから思いましたね。今回3点買ってきまして、うん、よく行くララポートにね、スピンズ入ってるって知らなかったね。うん、そう。じゃあ、最初にこちらのスカートです。可愛くない？このスカート。可愛い。このクラのね、なんていうの、なんていうの、細いプリーツみたいな。そうそうそう、そんな感じよ。ちょっと光沢の生地もね。そう、こんな感じだねこんな感じで。いくらですか？こちらなんとセールで500円でございます。安くない？500円だよ、安くない？今回ね、安いの買ってきました。そう、安いのを買ってきました。安いの買ってきたのね。次いきます。次にこちらです。じゃじゃん。こちらは T シャツです。なんか丈の短めな T シャツ、ね、短めなの。かわいくない？しほちゃんの好きなシンプル。そう、シンプルなの、ちょうどで、こちらもめちゃくちゃ安いです。こちらなんと255円です。めっちゃ安いですね。最後3点目にはこちらです。こちらです。可愛くない？これ。めっちゃ可愛くないですか？これ。ピンク。めっちゃピンク。私これめっちゃ気に入っちゃって。です。なんかレジ前にね、セール品で置いてあったんだよね。そうなんですよ。気づかなくて最後ね、気づいたんだ。そう。これが一番高かった。この2つ買おうとしたら、これがあったんですよ。で、これも買っちゃいました。で、こちらが999円。でも、ね、なんか T シャツを2点買うと少し割引されて、ちょっと安くなったの。それで、これ3点で1600円。あ、そうだそうだ。すごくない？で、これで1000円ですよ、999円で。で、これ555円。あ、そうだね。本当は2000円ぐらいすると思ったんだけど。そうだ、1600円くらいだったの。1600円くらいだったの。 T シャツ2枚目が安いって。半額か、さらに半額になったのかなって書いてあった、そういえば。そっか、 T シャツになるのね、それもね。そう、安かったんだよね。めっちゃ安かったよ。これ3個で1600円くらいだったね。めっちゃ安い。島村の島村さ、島村でさえ1個1500円だ。そう、すごいよね。これ行きたいと思います。これからね、まだ夏休み終わってないんで。でもね、スピンズはリリちゃんの服は買えないんですよね。そうなんです。だからそろそろもうね、しほりみもね、お揃い服は卒業になっていくのかなという感じになりつつありますが。ありますか？どうでしょう、どうでしょうか。なんかね、リリちゃんの好みとしほちゃんの好みが最近本当に違くて。そう、全く違うの、やばい。リミはなんかこう、どっちかというとなんかフードがついてゆったり着る、ゆったり着て、ちょっとこうなんかデニム、長めのズボン、ズボンとかデニムとかでこう活発なね、そうイメージの服がいいっていうんだけど、しほちゃんやっぱもうね、ちょっと大人びた服に憧れがあって、こういうね、そう、レースとかレースとか、やっぱこういう感じのきれいめの服が最近すごい好きで、長いロングのスカート欲しいって、こうだったから。ああね、くらいの可愛い。これめっちゃ可愛い、めっちゃ気に入ったの。これで500円だよ。うんね、最近好みが違って。そうね、好みも変えないんですよ。そうそう、やばいよね。うん、ソロコーデどこまでいけるかですかね。はい、
まあおまそで、りみちゃんの服をピンクラテで買ったついでにしほちゃんも1着買ったみたいな、1着買ったみたいな感じで、1着紹介します。はい、だからちょっと服大きいんですけど、りみちゃんでも着ちゃったんです、すいません、ここないんですよ。りみちゃんも早速次の日に着ちゃったんで、そう、開けていきます。はい、いいですか、いいですか、もう見えちゃったかもしれないですけど、うん、いいでしょ、こちらです。どういうことですか、こちらです。はい、これもちょっとなんか短いスカートの外に長い、短いに長い、なんかそう、めっちゃ可愛い、このデザイン可愛くない、めっちゃ可愛い、どこ行って着ていきます。8月に入って初めてだね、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 最近ね、めっちゃ好み合わないんですよでも買ってる、島村屋とかでは買ったけどね、リミが選んでくれました。そうだ、一着一着選んでくれました。こちらはもうセールとかじゃないんで、普通に3900円、4000円ですね。ねえ、その一着、ね、そう考えると高級だね、うん、そう考えるとさ、さっきこれ3個で1600円で、ねえ、やばいよね、これめっちゃ安いなって思っちゃって、はいはいはい、ちょっと着替えますか。はい、はい、着替えましょう、はい、うちのコロン可愛くないですかコロンが写り体操です、可愛い、はい、というわけでね、こんな感じです。めっちゃ可愛いよね、シンプルで、私も好きな、ぴったりだった、めっちゃぴったりだった、可愛いです、めっちゃ可愛い、うん、これ学校にも着ていけそうだよね。スカート見える、皆さん見える、ちょっとね、テーブルもちょっと下げる、これなら全身映ってるかな、映ってるね、うん、こんな感じで、はい、長さもね、ぴったりぴったりで、めっちゃぴったり、うん、かわいいの、いいんじゃない、めっちゃいいよね、これ、うん、しほちゃんの好きそうなシンプルな感じが、コロンがめっちゃくつろぎ始めた、何やってんのって感じ、ね、はい、ということでね、これでもめっちゃかわいいんだけど、ちょっとね、ポイントとしてこのね、ベルトを使いたいと思います。こちらはスピンズではなくイゴで買いました。昔買ったね、結構前だね、ね、まだ今なり全然つけない憧れだけは強くて使ってないと思う合う服がないんだもん、あーそっか、わかる、うん、まあ見える感じでそれぐらいかな、見えない、ほら、こういうぐらい、あ、いいじゃん、ちょっとワンポイントでね、かわいいよね、うん、かわいいですね、このいっちゃったね、髪の毛アップとかにしたらすっきりかな、ちょっと長々なのでね、下にこう、うん、アップとかにした方がすっきりかな、はい、いいんじゃないでしょうか、とてもね、1000円ちょっとのコーデには見えないけどね、1000円、安い、じゃあどうする、次も着替えますか、はい、着替えます、はい、じゃあお願いします、ね、ピンクのスピンズのとピンクラテのスカート合わせて、あ、強引にちょっとね、強引にと合わせます次は強引です、はい、はい、ということでね、とりあえず上だけ着てみました。最近ね、こういうの流行ってないでしょうか、なんか T シャツの上にベルトするのちょっとでもやっぱ大きいね、上ね、ね、大きいから、ちょっと大きめだけどね、まあ来年とか着れるかな、そうですね、うん、すごいよね、襟がね、めっちゃ可愛いです、襟がめっちゃ大きいです、どっちにスカート着ます、スカートだけ、はい、というわけで合わせてみたんだけど、なんか合わないので、さっき着た白い T シャツ合わせてみたいと思います。ここでジャンプしたらね、ちょっと弾けそうなんでジャンプしません、ね、ソファー壊れます、ソファー壊れます、はい、というわけでね、白い T シャツに着替えてきました。こっちの方がね、まだ本当はね、この上にインしようと思ったけど丈が短すぎてインできなかったです。カランです、カランです、よろしくお願いしますごめん、コロンが映っちゃった大丈夫、生えてきて可愛いですね、コロンです。よろしくお願いします。かわいいな。コロンです。カメラを
カメラがあると吠えます。吠えます。私を相手にしてって吠えます。はい、というわけで今回ですね、ピンクラテさんとスピンズさんで買った洋服を紹介してみました。楽しかったです、選ぶの。ね、女の子は好きやよね、洋服とか選ぶの ね、洋服が大好きなんです。はい、というわけでね、グッドボタンとチャンネル登録お願いします。それでは、バイバーイ。Gummy bear. Sunday.